はい、ポンちゃん。ポンちゃん、ポンちゃん、ポンちゃん、はい、ポンちゃん、じゃん、これが好きだって。よいしょ、あれ、どうですか。収まんない。また後でね。ポンちゃん、はい、ポンちゃん、ポンちゃんおいで。ポンちゃん、行ってくれる？遊ぶ？どっちですか？ぽんちゃん、あれ、声がしないよ。ジャン君、ちょっと見に行ってくれる？ぽんちゃん、はい、おいで。はい、おいで。いいよ、おいで。はいはい、ぽんちゃん、ポンちゃん遊ぼう。ポンちゃん、おい、来た。はい、はい、はい、はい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 、ジャン君ありがとう。一応それでも迎えに行ってくれてるんだよね。はい、ではポンちゃんは、はい、ママさん来たよ。ポンちゃん、おトイレがいっぱいある。ああ、ポンちゃんが遊び行った後も。あ、そうなんだ、うん、じゃあ開けたんだね。さっきもね、遊んでね、タタタって走ってね、開けたりしてた、うん、なんか今
と思ってた。ちょっとね、あの扉の外で呼ばれても寒くて行きたくないんですよ、ポンちゃん。こちら遊んでくださいよ。ジャックもいで。こっちへで。ストーブあるよ。はい。ジャン君、なんか行き倒れに見えるよ。でもまあこのぐらい、ああちょっと頭が熱いね。よく頭がこんなに熱くて君はぼーっとならないね。もう少しこっちへで、へで、へでで、へで、はいこのぐらい。いいよ。ジャック、高いね。ジャックの好きなやつをじゃああげようか。はい。遊ばない。ジャンク。ジャン君、ジャン君、ジャン君、なんかまたもらったよ。ジャン君。はい、ライブの差し入れいただいております。ポンちゃんが遊んでます。はい、全部出してね。よいしょ。はい、もう恒例になってる。ポンちゃん、うん、それ後でね、はい、ポンちゃんが遊んでいる音がしていますが、こちらを開けます。お、メンディングテープだっけ。え、マスキングテープ。マスキングテープ、にょんこの柄だ。あ、面白いよ。顔と体と足がバラバラになってて、いろいろ着せ替えみたいにできるってこと。面白い。いろんなこと考えるね。うん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、これは黒剣用じゃない。ほら、筆ペン、筆ペンの、ぼかすやつってことかな。白だからね。ぼかすやつも前入ってた気がするけど、
まあ、追加イラストのハイライトに使える、ホワイトみたいな感じに使えるとか、塗った後に上から。そうだね、じゃあ、粘性の高いやつってことだね、濃度の濃い。うんうん、はい、ありがとうございます。すごい。じゃあピカピカ光るやつ描きます。お、なるほど。私この袋が好きなんだけど、可愛くない？うん、ピンクのボトルの、ほら、かわいこんな可愛いよね。可愛いです。どういうこと？え？インクのボトル、あ、本当にインクの、そうそうそう、インクのペン、ペンを持ってて、インクを買った時についてくるってこと？インク、うん、文房具屋さんとかそういうことかもしれないね。文房具屋さんの袋なのかな。そういうこと。オフィスとか書いてあるから、うんうん、うんうん、こういうの文房具屋さんで買うと、うん、これに入れてくれるってことなんじゃない？うん、このかわいいなと思って。こっちは？こっちはあれだね、フジテレビのワンちゃんの後ろ姿？ああ、そういうことか。ここが顔かと思った。うん、ここが顔。なんか、腕を広げてこっちに飛んできてる。なるほど、うん。そうですね。となるとこれがちょっと微妙なんだけど。それはお尻だからの尻尾。お尻尾です。なんだっけ、なんと何くんって言うんだっけ。わからん。はいはい。ちょっと待ってね。はい、ワンちゃん。はい。信玄餅のやつ、ビスキュイになってるの、はいはいはい、ビスキュイってまた何ですか。クッキーみたいな、ビスケットみたいな、ちょっとほら硬いやつ、紅茶に入れるやつ。あ、そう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 、はいはい、ビスキュイってんだ。そうそう、美味しそう。はい、まあ、後で開けましょう。後で開けましょう。それと箱根、ね、寄せ毛、ん、寄せ毛、え、寄せ木と、あ、寄せ木だ。あ、寄せ木、寄せ木のマークだけど、マークっていうか柄、寄せ木とっていうのが何だろう。なんか食べ物が入ってるってことかな。寄せ木の柄になっている何かってこと、うん、あ、バームって書いてある。なるほど、寄せ木とバームって書いてあるから、はい、これも開けたところを後ほどお見せします、ねえ、うん、今は実はごめん、ね、夜遅いのでですね、そうなんですね、食べ物は開けません。明日開けましょうか。じゃあね、お、これはモケケちゃんだ。はい、新しいバージョン、これもだんだん集まってきています。お茶のも、お茶、ポンちゃんがね、噛んで遊んでたね、赤いやつはね。それは違うやつだよ。あ、そう。ポンちゃんが噛んで遊んでたのは赤いにゃんこね。これだったら気持ち、これじゃないんだ。うん。これはもうね、3つ連なってるのね、うん。そうですか。そうなんです。それでここに、こう来るわけですね。はい。面白い、またじゃあ後ほど。後ほど。はい。ポンちゃんはさっきから、そこで呼んでいますが、遊べっていうことね。もうちょっと待ってね。さっきさ、ネズミさんの起き上がりこぼしで遊んでたよね。音がしとったよ。今ちょっと違うのかな。よいしょ。はい、ガチャガチャオープンします。こうかな。バケツやないけ。バケツにこうやって、なるほど、猫あるあるね。そうそう、この、頭を突っ込んでしまう猫、ね、猫ケツっていうバージョンで、はいはいはい、いろいろあって、これはバケツ、あ、ゴミ箱かな、こ、あのビニールをかけて、あ、そうかそうか、これはあの絵の具のバケツだ。そうじゃないよね。うん、はい、それとゴミ箱バケツと、もう一個はなんですか。ムンクの叫び猫バージョン、猫バージョン、動物バージョンっていうやつで、猫さん出ました。猫さん、はい、やったね。猫さんあった。はい、なんかいろんなもの考えるんだね。うん、いろんなもの考えんだね。本当だね。
ひひ。なんかこういうの開発する人って当てなきゃいけないみたいになりそうでちょっと辛いね。大変だね。はい、ポンちゃんが後ろで泣いています。ポンちゃん。せーの。あ、後ろちょっと。ポンちゃん。はい、ポンちゃん。はいはい。ポンちゃん。はいはい。ポンちゃん。ポンちゃん。はい。ポンちゃん。うん。はい、はい、この時間甘えます。ポンちゃんがいなくとっても泣きます。ポンちゃん、ポンちゃん、そしてせーの、ヒュッ、ここにももう一人甘えん坊がいます。いい、ヤンくん見てんな、こ下のやつ見てんな、いただいたの。はい、ヤンくんのお友達増えてよかったね。はい、どうもありがとうございました。お菓子はまた後で明日食べます。開ける時は開けます